はい、状況ですね。はい、復旧チェックです。復旧チェック、はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。そうですね、まあ、ミホはね、ローズステークスが3頭、まあ、セントライト記念が、ね、3頭ということで、ね、ちょっと少なかったんですけれども、はい、どうでしょうね、動き、まずね、そうですね、じゃあセントライトからいきましょう。セントライト行きましょう。セントライトはまあしっかり動いてたのは、まあ、トラスト検診ですね。トラスト検診かな。うん、まあ、ハンドでね、4波の52秒9、ラスト平野12秒5ということでね、うん、3頭合わせの、ね、内から併入するような感じだったんですけれども、うん、まあ、最後ね、前の2頭トライに行く時にも、ね、走るのが結構、ね、鋭かったですし、うん、まあ、夏場からね、夏場を一変して、まあ、順調に来てるなという感じでした。はい、あとオーケンムーン、これがね、ちょっと今日合わせたんですけどね、まあ、ババも悪かったのもあるんですけど、時計がね、6波の87秒4、うん、ちょっと調教師もね、もうちょっと早く なってほしかったな、うん、ちょっと軽かったのは多少、まあ、先週やってるということなんでね、その決め的ではないかもしれないけども、うん、ちょっとなということを調教師さんもおっしゃってましたし、うん、渋かったね、まあ、全体的にちょっとね、そのこのまま華奢でね、うん、でもなんかちょっと、うん、あの通信杯なんかいい貸し方したんだけども、ちょっと線が細いなっていう華奢だなっていうのが気になってたんだけど、やっぱその辺もまだちょっとね、あの成長しきれてないということのようなので、まあ、見た目もそうですけどもね、うん、どこまでかなという気はしますけどね。まあ、もう一頭のね、エストスペリオールも、ね、ちょっと稽古では、ね、結構遅れてしまって、ちょっと場が悪いとね、いつもダメだったの稽古は、ね、まあ、この前に関してはまだ出品もね、まあ、未定ということなんで、うん、なんとも言えないところです。はい、あとローズステークス、うん、そうです。あとは、まあ、当選ブレスはね、うん、あのウッドコースで、ね、単走だったんですけれども、うん、まあ、後半の69秒7、姉妹のね、ラストは13秒4ということだったんですけれども、うん、まあ、結果かっている中からすればね、これでも結構上々な方なのかなという気はします。うん、そんなに早い時計出す、急車でもないですしね。まだまだですね。まあ、ね、あの調教師によると、まあ、あまりね、あの強い調教はね、やりたくなかったということで、まあ、あのね、オークスも出走取り消しになったんですけど、なんかどっちも調子が良くてね、体が動けるようになると、衝突するというか、うん、前の足と、ね、後ろの足がぶつかってしまうというようなことらしいんで、うん、まあ、そんなに強い馬をね、強い攻めはしなかったという、うん、まあ、輸送もあるし、これでいいのかなというふうに思います。あとはね、ゴージャスランチがね、これがなかなかその、ちょっと今日気合がね、かなり表に出てきたといいますか、まあ、まあ、そういうちょっとテンションっていうか、前向きなね、面がある馬なのかも、馬なんだろうけども、ね、まあ、いい感じで、あの、最後、後続を離してしまったなという感じで、ね、まあ、その、あの、輸送もあるんで、うん、これで雰囲気はいいので、と調教師もおっしゃってましたしね、あとは、ジョッキー、横山ジョッキー、先週乗ったんで、ちょっと今日、その辺の話聞いたんですけどね、あるよりは、走りのバランスが、ね、全然いいしと。うん、かなりね、好感触をあの感じてる雰囲気あったんでね、ちょっと僕は注目したいなと思ってますね。あとは、ガイノスちゃん、うんうんうん、これもまあ、数ね、使ってる割になんか、まだ上積みがあるのかなっていう感じはね、うんうん、動きの方はね、うん、結構期待されてるような感じだったけど、あと輸送がね、この馬の場合はこの、まあ、ちょっと少しね、多少気になるところもあるところなんで、うん、そうですね、当日ね、雰囲気なんかを注目したい、もらいたいって感じですかね。そうですね。明日はね、まだレイエンダとかね、コスミックホースとかね、うん、いっぱいね、まだ注目が残ってますんでね、うん、またしっかりチェックして、ね、紙面でお伝えできればと思います。はい、そうですね。はい、以上です。